8月の13日日曜日です。天候どんより曇り、風、ちょっと強い強風っぽい感じでした。でも氷の中はそうでもないな。テント前はこう風がぶつかって曲げてるかもしれませんね。今日持ってきたのはこんな感じで、はい、以上です。